高山ネギを天ぷら粉まぶしました。さあ揚げてみたいと思います。おお、いい音。続いて大笠ごけ。すごい緑色が、楽しみですね。これで実食に移りたいと思います。どんな感じでしょうか。いや、皆さんこんにちは。西洋苔園の苔見沢です。今日はちょっと一風変わった動画になります。こちらですね、ご用意している苔があるんですけれども、今日の動画はこの美味しそうに見える苔を食べてみたという動画になります。なんで食べようかなと思ったかというとですね、以前から私高野万年草とか大笠苔とか玉苔とかヒノキ苔ですね、今栽培をして販売させていただいてるんですけれども、以前から栽培している時に苔を見てですね、すごく美味しそうに見えてるんです、私の中では。例えばこの高野万年草ですけれども、こういうふうにね、こういうブリブリのこの枝ですね、これ見てください。枝見てるとなんか天ぷらとかにして食べたら美味しいんじゃないのってこう前からふと思ってたんですよ。で、大笠苔なんかもなんかこれもね、そのままこうなんか山菜っぽくしてですね、これもそうですね、ちょっとこの天ぷらにして食べてみたらちょっと味がどんなもんなのかなというのが非常に気になりまして、ネタ動画でも何でもなくて真面目にですね、苔を食べてみようかなと、そういう動画を今日は撮らせていただきます。そもそもですね、その苔っていうのは食用の植物ではないので、そんなにね美味しいとかはないかもしれません。でも文献をね漁ってみたりすると、例えばこの大笠苔なんかは中国では心臓かなんかの漢方薬、薬のようなものとして昔から食用されていたりとかで、実際今回私は改めて自分の舌でですね、自分の育てていく苔がどんな味なのかっていうのをちょっと、食べてみたいなと思います。はい、で今日、食べてみたくてご用意した苔はですね、まずこちら高野の万年草ですね。これはなんか山菜っぽくて一番ね苔中でも最大の苔なので、なんかこうね、草っぽくも見えるしなんか食べられそうな感じしますよね、見た目的にですよ。実際味はどうなのか分かりません。続いてこの大笠苔ですね。はい、こちら大笠苔もなんとなく食べられそうな感じしますよね。で食べたことがある人の話では大笠苔はちょっと甘みがあるというようなことをですね、どこかで見たことがあります。なので実際そういう甘い感じがするんでしょうか、ちょっと楽しみですけれども、あとはこちらヒノキ苔ですね。ヒノキ苔、はい、ヒノキ苔はちょっとなんかサラダっぽくして食べたらどうかなと思ってます。あとはこの玉苔ですね。玉苔なんかふさふさして美味しそうな感じがしてですね、なんか抹茶パウダーみたいな感じでなんかスイーツの上に振りかけたいぐらいなんですけれども、これもですねちょっとサラダっぽくしてヒノキ苔と一緒にですね食べてみたいと思います。これは栽培している苔なのでまだ衛生的にはですねそこまで危険なこともないかなと思うんですけれども、実際ですね、今日私実際食べるんですけれども、皆さん苔はですね基本的には食べられる植物ではないので、実際はですねあまり真似しない方がいいかなと思います。これからですね私は食べようとしていて、こういうのもなんなんですけれども、今日ね私は食べたからといって皆さんですね気軽に真似をしないようにご注意ください。あとは衛生的にですねそれぞれ湯通ししたりとかして、殺菌処理とかも行って、そういう健康リスクがですね出ないように
配慮しながら食べていきたいと思います。山鳥の苔などは実際その山から取ってきて、その土にですね、その細菌とか、あとは線虫といってですね、ミミズのようなものなんですけど、糸のようなちっちゃい虫が入っていたりとかして、それがですね、寄生虫になってしまったりとか、そういう危険性もかなりありますので、実際には本当に気軽に真似をしないようにしていただきたいなと思います。それではですね、早速、調理をしていきたいと思うんですけれども、高野万年草とこの大笠苔はですね、まずその苔自体の味を確かめたいので、湯通しでまず食べてみて、あとは実際この2つは天ぷらにして食べてみたいと思います。で、ヒノキ苔と玉苔はですね、なんかサラダっぽくしてみたいと思うので、この頭の緑の部分ですね、をちょっと刻んでみて、なんかあっさりなドレッシングをかけて、いうようなことをしてみたいと思いますので、では早速料理に行きたいと思います。はい。それでは、こちらに、今日調理する苔を改めて持ってきました。まずは、苔の下処理をしていきたいと思います。こちらですね。高野の万年草でございますけれども、そんなに量は必要ないかなと思うので、実際にはですね、ちょっとこの美味しそうなブリブリの2つの株、こちらの株をそれぞれ天ぷらにするのと、こちらは、湯通しでそのまま食べてみたいと思いますので、この2つを、こちらに入れ分けておきます。続いて、大笠苔ですね。はい。大笠苔も、それぞれ天ぷらと、湯通しですね。で、食べてみたいと思いますけれども、大笠苔はね、ちょっとちっちゃいので、3つぐらい天ぷらにします。で、味を確かめるための湯通し用ですね。もう3株ぐらい取っておきます。続きまして、ヒノキ苔ですね。ヒノキ苔はもうそんなに量はやはりいりませんね。これぐらいあったらいいかなと思います。玉苔なんですけれども、玉苔はですね、この実際食べるのはこの緑の部分だけなので、この上の部分をカットして集めていきたいと思います。この頭の部分ですね、緑の部分だけ取って、こういうふうにですね、よいしょ。こういう感じですね。ヒノキ苔もちょっとやはり緑の部分だけですね、食べたいと思いますので、頭の緑の部分のところをカットしたいと思います。これヒノキ苔。ヒノキ苔です。じゃあ玉苔。こちらはそれぞれ、湯煎にねしていきたいと思います。この天ぷらで食べる分ですね、調理をしていきましょう。これね、泥が箱の部分に泥がついてますからね。この万年草はこんな感じで大丈夫かなと思います。この時点でちょっと匂いがどうなのか。あんまり匂いはないんですけれども、ちょっとやっぱり土の匂いというか、そういう匂いはするかもしれません。ほんのりですね。続きまして、大笠苔ですね。大笠苔もしっかり花根の部分ですね。一時系の花根の部分、ここもしっかりね、洗っておきましょう。こちらは火に通すのでね、しっかり泥を落としておけば問題ないかなと思います。という感じで一応下処理できました。天ぷら、こちらですね、天ぷらにしていきましょう。天ぷら立つ粉ですね。こちら使っていきます。ちょっとそんなに使わないので、なんとなくの目分量でいきましょう。続いてフライパンに、こちらのフライパンに、よいしょ、油は
ヘルシーな米油でいきます。お隣でですね、この鍋に水を張って湯通し用のお水も用意しておきましょう。ちょっと揚げてみましょうかね。まずはこの小山万年草を天ぷらにしてみたいと思います。よいしょ、こんな感じですね。はい、天ぷらこうまぶしました。なんかやっぱ美味しそうに見えますよね。どうですか、美味しそうに見えませんか。さあ揚げてみたいと思います。わあ、いい音。ちょっとね油が少ないんですけれども、結構ね一応怖いのでしっかり火を通して揚げていきたいと思います。カリッとなるまで揚げましょう。いい感じ。焦げちゃいそうなので、これぐらいにしておきます。まずこちら1品目。続いて大笠ゴケ、こちらも揚げていきたいと思います。天ぷらにします。いいですね。いい音。あ、カリカリに揚がりましたよ。天ぷらはこれで以上ですね。ちょっと火が通り過ぎた感じもしますけれども、よいしょ。はい、こんな感じに揚がっております。続いて湯通し分を作っていきましょう。小山万年草と大笠ゴケを湯通ししていきます。なんかね、道草チャンネルの石子さんが以前ジャゴ系とかをですね料理にして食べるという、そういう企画をですね以前やられてたみたいで、ブログに残ってるのかな。僕もあまり詳しくはですね見させてもらってないんですけれども、実際そのようにされてたこともあったようです。じゃあお湯に通していきます。しっかり湯通しをして、はい、これぐらいでいいかなと思います。すごいなんか色がすごい緑色が鮮やかになりましたね。よっしゃ、こちらに取り分けていきます。よいしょ。お、楽しみですね。ちょっと美味しそうに見えません？ではですね、続いて卵系湯通しにしていきたいと思います。では卵系投入します。はい、30秒ほど煮沸しました。湯切りをしてこんな感じですね。白いお皿にこれは盛っていきたいと思います。ごめんなさい、今ヒノキゴケやりましたね。僕ヒノキゴケでした先ほど。こちらが卵系です。すみません、こちらが卵系です。よいしょ。この30秒ほど。はい、はい、卵系も茹で上がりました。卵系です。よいしょ。一応調理完了です。小山万年草の天ぷら、大笠ゴケの天ぷらで、こちらが小山万年草の湯通し、大笠ゴケの湯通しですね。続きましてこちらがヒノキゴケの湯通し、卵系の湯通しですね。それぞれ実食に移りたいと思います。こういう感じですこちらが小山万年草の天ぷらで、大笠ゴケの天ぷらです。で、こちら小山万年草の湯通しと、大笠ゴケの湯通しですね。はい。で、こちらがヒノキゴケの湯通し、卵系の湯通しになります。こんな感じ。ではですね、実際ちょっと実食に移りたいと思いますけれども、まずは、まず一番最初食べたいなと一番思っていた高山万年草の湯通しを、まずは何もつけずにちょっと食べてみたいと思います。いただきます。どうなんでしょうか。
ちょっとそのままかじってみますね。ちょっと待ってくださいね。うん。この葉の部分、枝葉の部分ですね。一番ブリブリで美味しそうなところ。今食べてみたんですけれども、無味ですね。無味。うん、全く味がないですね。ちょっと全部いただきます。この新芽のところもちょっと食べてみたいと思います。うん。あ、新芽のところというか、この茎の部分かなが、なんだろう、ほのかに味がしたような気がするんですけども、すぐどっかに行っちゃった感じですね。で、食感はちょっとやっぱり口に残る感じで、ずっと残ってる感じの粉っぽい感じです。小屋の万年草はほぼ無味でございました。うん。食感もちょっとあんまり枝がそのまま、もう枝を噛んでるっていう感じですね。別にチクチクしたりとかトゲトゲしい感じはないんですけれども、噛めば噛むほどなんかこう粉っぽい感じになっていくと、なんかそんな感じです。うん。そうですね。あんまり美味しくはないですね。美味しそうに見えたんですよね。美味しくはなかったですね。続きまして、すみません、ちょっとこちら。オオカサゴケの新芽をそのまま生で湯通しした状態のだけでいただいてみたいと思います。あ、サクサクしてますね。うん。食感は悪くない。これはですね、ちゃんと咀嚼していくと、その普通の食物のように、こうなんか、咀嚼できてる感じがします。で、コアラマンネグサは噛めば噛むほど組織がずっと残ったまんまの感じだったんですけど、オオカサゴケはね、なんかちゃんと咀嚼できてる感じしますね。で、味は、無味ですね、やっぱり。無味です。うん。味は無味。全然味がないですね。すいません、ちょっと汚くて。ちょっと、加工の部分はちょっとさすがに食べれないなと思って。無味ですね。高野の万年草、オオカサゴケは、苔そのものには、もう無味と言っていいぐらい味がないです。食感はオオカサゴケの方がいいですね。サクサクしてる感じ。ちょっと野菜に近い感じしました。続きまして、天ぷら。こちら、食べてみたいと思います。天ぷらはですね、塩でもつけてですね、塩で食べてみたいと思います。醤油も一応持ってきたんですけれども、塩でいきたいと思います。あ、もう折れちゃった。やっぱりお箸でいきましょう。どんな感じでしょうか。いや、お塩つけてるんで、普通にうまい。これはもうほぼ天ぷら粉の味と塩の味ですけども、悪くないですね。天ぷらは美味しいです。全然食べれる。郷土料理屋さんとかで、この料理が出されたとしても、普通に美味しくいただけると思います。やっぱ天ぷらうまいな。うまいですね。この万年草の天ぷらは美味しい。続きまして、オオカサゴケちょっと行ってみたいと思います。いただきます。ちょっと味が、なんかこれ美味しいですね。
天ぷらにすると塩と天ぷら粉のこのハーモニーというかそれもあると思うんですけど、ほのかに奥の方に山菜のようなちょっとしたこううっすらとした苦味みたいなのがちょっときて、本当に山菜食べてるみたいで、食感はですね、大笠桶は天ぷらにするとサクサク感が出て、これもですね、多分料理として僕出されて郷土料理屋さんとかで食べたとしても、もうね普通に食べちゃいます。これめちゃくちゃ美味しい。割と美味しいですよ。大笠桶のこの傘の部分ですね、こちら。これなんかはですね、食感も多分いいんじゃないかなと思いますけれども、どうぞいただいてみたいと思います。これずっとね、なんか食べててずっとサクサクしてるんですよ。小気味良い歯ごたえ。これはですね、完食しちゃいますね、これ。美味しい。天ぷら美味しいですね。多分この天ぷらにしちゃえば多分全部美味しいんだと思いますけど、天ぷらにしちゃえば最高ですね。天ぷらにしちゃえば最強です。天ぷらマジックというか、塩と揚げた感じの香ばしい感じ、めちゃくちゃ美味しいですね。割と美味しい部類の食材に入れてもいいぐらい大笠ゴケはですね、特に美味しかったです。ちょっと意外でした。続きまして、こちらですね、卵ゴケとヒノキゴケですね。こちらをまずはちょっとこの苔の味をそのままダイレクトにちょっと楽しみたいなと思いますので、まずは卵ゴケをそのままちょっと食べてみたいと思います。こういう感じですね。こういう感じ、ちょっと茶色い部分入ってますけれども、いただきます。海苔っぽい。苦味がくる。なんだ、山椒っぽい香ばしさがくる。卵系。なんだろう、この味。香ばしい山椒のような苦味がくるような、香りもツーンと抜けるような、で、どっか発火のような感じもするし、不思議な味がします、卵系。なんだろうな。卵系。何かですね、確実に、この存在感、味の存在感、香りの存在感はあります。美味しいか美味しくないかで言うと、これはかなり好みが分かれる味ですね。一般的には、美味しいとは言えない部類に入ると思います。ただよく味わってみると、なんていうか海苔のような、山椒のような、そういう香りがですね、ふわーっと鼻に抜けるような感じ。それがあって、こういう味なんだなっていうのが分かりました、今。卵系ってこういう味なんですね。ほのかな海苔、山椒の風味っていう感じです。で、食感は、ちょっと小枝万年草に近いような感じで、なんかボソボソと残る感じですね。なので、あまり、食感はいいとは言えないかもしれません。ずっとなんか残る感じで、やっぱ水とかちょっと飲まないと、最後、さっぱりしないなって感じですね。ということで、卵系は、海苔と山椒の間のようなほのかな香りが抜ける、そんな味でした。続きまして、ヒノキゴケですね、こちら。ヒノキゴケ。いってみたいと思います。いただきます。ヒノキゴケはですね、無味ですね。無味です。で、香りとかもほぼないですね。食感もあんまりやっぱりずっと残る感じ。噛めば噛むほど細かくなっていって、それがずっと残るような感じがあります。特に本当に味もなければ香りもないって感じですね。なるほど。そんな感じでした。醤油ちょっとかけてみましょうかね、それぞれね。醤油かけて、ちょっと卵系とヒノキゴケそれぞれいってみたいと思います。ちょっとこれ醤油ちょんとつけて、
醤油の味ですね。うん。ヒノキゴケも特に変わらず、何かこうね、マリアージュ的な効果が起こるかなと思ったんですけども、ただ醤油とヒノキゴケを食べてるっていうだけですね。はい。ちょっと水飲んで最後に締めたいと思います。はい。ということでですね、こちら高野の万年草、オオカサゴケ、タマゴケ、ヒノキゴケですね、それぞれ食してみました。天ぷらと湯通しでそれぞれの苔の味も確かめながら料理としての苔食してみましたけれども、オオカサゴケが一番美味しかったですね。で高野の万年草、タマゴケ、ヒノキゴケはちょっとやっぱり食用ではないなというような存在感の方が強かった感じがします。タマゴケは一番そうですね、苔単体としての香りとか味が一番あったのがタマゴケです。料理として一番美味しかったのがオオカサゴケの天ぷらですね。これはですね普通に美味しかったです。おそらくどの苔も天ぷらにしちゃえば多分美味しいと思います。でただ、単体としてもオオカサゴケは結構ありな食材の部類に入るんじゃないかなと思いましたね。ということでですね、実際苔を食べさせていただきまして、ちょっと前から栽培していて実際食べたいなとずっと思ってたことが一つ叶いました。で実際その、味もですね体験することができまして非常に満足しております。でちょっと郷土料理みたいな感じで苔の天ぷらですみたいに出されてですね、結構成立するんじゃないかなっていうぐらい、美味しく感じたですね天ぷらは。ただヒノキゴケ、タマゴケとかですね、高野万年草もそうですけれども、生でそのままいっちゃうっていうのはちょっとしんどいというか、食べづらい感じの方が強かったなっていう、そんな感じでした。はい。ということでですね、今回の動画こんな感じで終わりたいと思いますけれども、もし今回の動画よろしければですね、グッドボタンいただけると非常に嬉しいです。チャンネル登録まだの方いらっしゃればですね、聖子犬のこんなチャンネル、もしよろしければ、ぜひ登録していただきますと非常に嬉しいです。それではですね、ちょっと今日は苔の動画としては一風変わった動画になりましたけれども、これ食べてみた動画ですね、もうちょっと面白いかなと思いまして、動画にさせていただきました。今後はですね、苔テラリウムのことであったりとか、苔栽培のことであったりとか、そういったことをですね、今まで通常はそういうことをですね、やってるチャンネルですので、今後とも聖子犬苔水沢どうぞよろしくお願いいたします。ではですね、また次の動画でお会いいたしましょう。失礼いたします。またよろしくお願いいたします。さようなら。